お姉ちゃん。苦しいよ。はぁどうしよう。こんな時にパンクするなんて。誰か前を助けて。大丈夫ですか？風がぎゅうぎゅう吹き荒れ、大雨の降る嵐の夜。俺はパンクした自転車のそばでうずくまる姉妹を見つけた。まさかこの出会いが、あんな結末を迎えるなんて。この時の俺は思いもしなかったんだよな。俺はとある田舎町の工房で働く30代の男だ。俺には記憶がないくらい小さな頃から両親がおらず、代わりに母方の祖父母が俺を育ててくれた。祖父母から聞いた話によると、母親には持病があり、俺を出産してすぐに亡くなったらしい。父親は母が亡くなってすぐ、一人では育てられないと逃げたようで、俺はそのまま祖父母の家で育てられることになった。ということがあったのだと聞かされたよ。祖父母は家の隣にある工房で木を使った家具やおもちゃなどを作って生計を立てていたんだけど、今みたいに SNS で営業なんてできなかったから、正直かなり貧乏な生活だったんだ。それでも祖父母はすごく優しくて、俺を大事に育ててくれたから、大人になったら俺が祖父母の工房を引き継ぎ、もっと稼ぐようになって、恩を返そうと考えていた。そして高校を卒業後、俺は祖父母の工房で働き出し、少しずつ祖父の技術を学んでいったんだ。しかし、それからしばらくして祖父が病気にかかり、まともに仕事ができなくなってしまう事態に、そのまま工房も畳んでしまおうかという話にもなったが、俺はどうしても祖父母の工房を残したかったから、一度工房を閉め、違う工房へ修行に行ったんだ。そして技術を習得し、一通り商品が作れるようになってから俺はもう一度祖父の工房を再開。さあこれから頑張ろう。そう思った矢先、なんと祖父が他界してしまい、さらにその半年後、祖母も後を追うように亡くなってしまい、俺は突然一人ぼっちになってしまったんだ。俺は数少ない家族を失ってしまい、絶望したが、それでも働かなくてはならない。何より、育ててくれた祖父母の工房を続けたい。その気力だけでなんとか生き延びている状態だったんだ。そして祖父母が亡くなって5年後、俺は30歳になり、変わらず工房で職人として働いていた。この頃になるとネット通販も割と利用されるようになっていて、俺は委託販売とネット販売の両方を一人で管理しつつ、時間があれば工房にこもって制作する日々を送っていた。そんなある日、俺は委託先へ商品を運んでいたんだけど、嵐が近づいてきたため、早めに仕事を切り上げ、家へ帰ることにしたんだ。家に帰る途中、次第に雨と風が激しくなってきて、ゴロゴロと雷が鳴り響く。うわ、思ったより激しいな。俺はそう思いながら、車の運転を続けた。そして家の近くの曲がり角を曲がったその時、道路の真ん中でうずくまる人影が見え、俺は驚いて急ブレーキを踏んだ。なんだ？どうして人が、慌てて俺は車から飛び出し、傘もささずに濡れている人影に近づく。大丈夫ですか？俺が声をかけると、高校生くらいの女の子がパッと俺の方を振り向いた。助けてください。妹が、熱が出てて、病院に、相当疲れているのだろうか。はぁはぁと息を切らして話すため、詳しい事情はわからなかったが、女の子が抱きしていた妹がぐったりしていたため、とにかく病院へ連れて行くことにしたんだ。俺は二人を抱え、車に乗せて病院へと向かった。診察の結果、女の子の妹は薬を飲んで寝れば良くなると言われ、とりあえず安心したよ。そして姉の方はどうやら自転車でこけて膝を怪我していたらしく、そのまま病院で処置されることになった。俺は二人を発見した時、
雨に濡れすぎて怪我をしていたなんてわからなかったから、診察が終わった姉に君も怪我をしてたんだね。気づかなくてごめん、と伝えると、いえ。私も気づいてなかったので大丈夫です。と予想外の返事をされてしまい、俺は驚く。そして俺は二人がどうして道路の真ん中にいたのか聞いてみることにしたんだ。どうして雨の中、道路の真ん中にいたの？今日は嵐が来るって朝から言ってたのに。実は、私と妹の舞は二人で暮らしているんですけど、妹は昔から体が弱くて、よく熱を出すんです。それで、今日も嵐が来るってわかってたんですけど、舞が体調を崩すと私が仕事に行けないので、なるべく早く病院に行って、薬をもらおうと思って自転車で病院に行く途中だったんです。だけど、古い自転車のせいか、急にパンクしてしまったみたいで、そのままこけちゃって、転んですぐ、舞は大丈夫か確認したら、舞は厚着してたので大丈夫だったんですけど、パンクして自転車は動かないし、私も足が痛くて舞を抱えて歩けなくて、そのまま動けなくて、ご迷惑かけてすみません。情けないです。少女は泣きそうな顔で俺に謝り、視線を下に向けた。俺は予想していなかった二人の事情に驚きながら、二人で暮らしてるの？親は？と聞くと、親はいません。私、今19歳なんですけど、妹が1歳の時から施設で一緒に育ったんです。施設って18歳になったら出なきゃいけないんですけど、どうしても妹と離れたくなかったので、私が施設を出るのと同時に妹も一緒に連れて出ることにしたんです。妹の舞は今5歳で、私とはかなり年が離れていてお父さんが違うんですよね。お母さんは夜のお店で働いてたんですけど、私と舞の父親はそのお客さんらしくて、私も舞も会ったこともないんです。と悲しそうに話してくれて、俺はぐっと胸が苦しくなるのを感じた。じゃあ、今お母さんは、消えました。私と舞を置いて、私たちがいると自由になれない、さよならと手紙に書いてありました。勝手ですよね。でも、舞はその時まだ赤ちゃんだったので、お母さんのことも覚えてません。だから、せめて舞だけは私が幸せにしたいってずっと思って育ててきたんです。だけど、仕事しながら妹を育てるのが厳しくて、自転車がパンクした時、心が折れちゃったんです。もうどうでもいいやって、なんかすみません。こんな暗い話をして、助けていただいてありがとうございます。名乗るのが遅くてすみません。私、嫁子と言います。またお礼させてくださいね。19歳とは思えないしっかりとした言動に、俺は相当今まで苦労してきたんだな。と気づく。そしてこのまま家に帰すのは心配だったので、つい思いつきで今日は俺の家泊まっていかないと言ってしまい、すぐに俺はやばいことを言ったかも、と後悔してしまう。ごめん。変な意味じゃなくて、今日は嵐だし、このまま家に帰っても大変だろうと思って、すぐに慌てて訂正すると、嫁子は少し笑いながら、そんなに慌てなくて大丈夫ですよ。あなたが変な人じゃないことはわかってます。今までいろんな人を見てきたおかげで、悪い大人はすぐにわかるようになったんです。自慢じゃないですけど、それに、助かります。妹も私も雷が苦手なので、誰かがそばにいてくれると安心しますから、いつかお礼するので、今日は一晩お世話になります。
と言ってくれて、俺はほっとしながら3人で俺の家へ帰ることにしたんだ。帰る途中、コンビニで食料や妹が食べられそうなゼリーなどを買い足し、家に帰ってから3人で食事し、夜は俺と嫁子で交代で睡眠をとりながら看病をすることになった。嫁子は自分一人で看病するから大丈夫です。と最初は遠慮したんだけど、嫁子さんも疲れているんだから、今のうちにゆっくり休んでいいよ。ろくに寝れてないんじゃない？それに、嫁子さんも怪我をしてるんだから、ちゃんと休んで治さないと。と言うと、嫁子は目に涙をため、泣くのを我慢しながら、ありがとうございます。こんなに優しくしてもらったの、初めてです。ずっと一人で、育ててきたから、と言われ、俺はついポンポンと嫁子の頭を撫でてしまう。すぐになんて慣れ慣れしいことをしてしまったんだ。と後悔した俺は、ごめん。つい、なんか慰めたくて、アルコール消毒する？ごめんね。と焦って言うと、嫁子は急に笑い出し、目元の涙を指で拭いながら、あはは。なんですかそれ。大丈夫ですよ。全然嫌じゃなかったので。それに、誰かに頭を撫でられるのって初めてなので、むしろ嬉しいです。いつも妹の頭を撫でてはいたので、こんなにくすぐったい気持ちなんだなって思いました。と予想外に喜んでくれて、俺はドン引きされなくてよかった。と胸を撫で下ろしたよ。そしてその日は交代で睡眠をとり、朝を迎えた。朝になると嵐は過ぎ去っていて、窓から眩しい朝日が差し込んでいるのが見える。舞も薬が効いたのか、顔色がすっかり良くなり、意識もはっきりとしていたので安心したよ。だけど、舞が目を覚ましてすぐ、俺を見ながら、お兄さん誰？お姉ちゃんの彼氏？というので、俺は驚いてすぐに否定できず、固まってしまったするとそれを聞いていた嫁子が顔を赤くしながら、違う。もう、まだ5歳のくせに彼氏なんてどこで覚えてくるのよ。え？舞はもう彼氏いるよ。同じひまわり組のゆうとくんっていうこと、こうきくん。あとねちょっと。何人いるの？私なんて一人もできたことないのに。と二人で会話していて、俺はプッと吹き出してしまう。すると俺が笑っているのを見た嫁子が恥ずかしそうにしながら、あはは。前に負けちゃいました。というので、いや、別にいいと思うよ。俺だっていないし。それにしても舞ちゃんはすごいなぁ。俺たち負けちゃったねと返すと、あはは俺さんもいないんですね仲間がいてよかったです。安心しました。と笑ってくれて、俺はやっと嫁子の無邪気な笑顔が見られてほっとできたよ。そして俺はこれからどうするか二人に聞こうとすると、ピンポーン、と家のインターホンが鳴ったので、玄関に向かった。まだ朝の8時だというのに、一体誰だろう？なんて思いながら玄関の扉を開けると、なんとそこにいたのはこわ表の警察官で、俺は驚いて固まってしまう。すると警察官は俺を見た後、奥にいる嫁子と舞を見てと驚いた顔をしながら、ちょっと君、その二人を家に連れ込んだのか？というので、俺が否定しようとすると、嫁子がさっと警察官の前に来て、違います。俺さんは困ってる私と舞を助けてくれて、病院に連れて行ってくれたんです。何も悪いことはされてません。と否定してくれて、その後もしっかりと事情を説明し、俺への警察の疑いは晴れたのだった。そして警察は俺に申し訳なさそうな顔で、実は近隣の人から女の子二人を車で連れ去った人がいる、と連絡を受けたんです。なので似た車のあるこちらの家に伺ったのですが、まさか人助けをしていたとは。すみません、と謝ってくれて、そのまま去っていった。
嫁子は警察官が帰った後、不安そうな顔をしながら、俺さんすみません。まさか警察が来るようなことになるなんて、このままお世話になっているとご迷惑だと思うので、もう帰ります。前もだいぶ良くなりましたから。というので、俺はこのままお別れするのは心配だな。と思い、よかったら連絡先交換しない？俺でよかったら力になりたいんだ。と提案すると、嫁子は驚いた顔をして、でも、これ以上助けてもらうなんて悪いです。と遠慮するので、正直に俺のことを話すことにした。実は俺も両親がいないんだ。母親はもともと体が弱いのに俺を産んで、そのまま体調が悪化して亡くなったよ。父親は俺を一人で育てる自信がなくて、俺の祖父母に世話を頼んだままどっかに逃げたみたい。それで今は祖父母が残してくれたここの工房で木の家具とかおもちゃを作って生計を立ててるんだけど、祖父母も亡くなっちゃって、俺は今一人なんだ。俺、嫁子さんが一人で舞ちゃんを働きながら育ててるって聞いて、すごく驚いたし、尊敬したんだよ。俺一人で生きていくのも大変だし、俺の父親は俺を育てもせず逃げたくらいなのに、嫁子さんは責任を持って舞ちゃんを育てているよね。しかも妹のために嵐の中病院に行こうとしたでしょ？それって本当にすごいと思うんだ。だから、少しでも助けられないかなって思って、どうかな？嫌だったら断っても大丈夫だからね。俺がそう言うと、嫁子は我慢していたらしい涙をボロボロとこぼしながら、そんな風に言ってくれる人？初めてです。嬉しい。私。職場でも一人だけ若いから浮いてて、妹のことも自分の子供じゃないかって言われてるんです。どうせ男に騙されただけだ。施設育ちだから世間知らずで情けない。関わりたくないって、妹が体調を崩して休んだ時も、嫌に言われて、もう帰ってこなくていいって言われたりして、それでもお金がないと生きていけないから、働いてたけど、正直もう辛くて、だから、俺さんみたいに私を認めてくれる人がいて、嬉しいです。私、強くなります。俺さん、また連絡してもいいですか？私と舞の話し相手になってほしいんです。と言ってくれたので、もちろん。俺はだいたいここの工房にいるから、いつでもおいで、と伝え、連絡先を交換したんだ。それから嫁子と舞の交流が始まり、3人で食事をしたり、1時間だけ話をしたりと、徐々に嫁子と舞との仲は深まっていき、まるで友達のような関係が続いたんだ。嫁子と舞が俺の工房に来た時、俺が作った家具やおもちゃをキラキラした目で見ながら、うわぁ。すごい。これ、全部手作りなんですね。俺さんすごい。この積み木、とっても綺麗。私もこんなの作ってみたいな。舞、きっとすごく難しいと思うよ。すごいねー。こんな素敵なものが作れるなんて。と褒めてくれたので、俺は嬉しくなって余った木材でウサギの人形を2つ作り、2人にプレゼントしたんだ。すると2人はキャーキャー言いながらそれを大事に抱きしめ。かわいい。しかも2つあるから姉妹みたいですね。俺さんすごい。ありがとう。と喜んでくれて、この仕事を続けてきてよかった。誰かを笑顔にできるんだ。と自信がついたよ。そしてその後も休みの日に嫁子と舞に簡単な木のおもちゃ作りを教えたり、遊んだりしたんだけど、嫁子は俺の作ったおもちゃで遊ぶ舞を見つめながら、こんな穏やかな幸せがずっと続けばいいのになぁ。とつぶやいているのが聞こえてきて、
俺はその時は嫁子に何も言わなかったが、このことがきっかけで嫁子に対して俺の中で特別な感情が芽生えていき、俺がこの子を幸せにしたい、誰かに取られたくない、もっと一緒にいたい、と思うようになったんだ。しかし、嫁子も俺も複雑な環境で育っているし、特に嫁子は人に裏切られ、傷ついた過去がある。なのでそんな嫁子に対して深い関係を求めると、離れてしまうんじゃないかと不安だったので、俺はただ嫁子を助ける友達としていればいい。この時は自分にブレーキをかけていたんだ。そうして嫁子と舞と出会って半年ほどが経ったある日、その日は日曜日で、嫁子と舞と一緒にうちの工房で椅子を作る予定だったんだけど、前日の夜から激しく大雨が降り続き、約束していた日曜日も天候が不安定だったから、急遽予定を次の週へ変更することになったんだ。俺は嫁子と舞に会う時間を毎回楽しみにしていたから、降り続ける雨を恨めしく思いながら、一人寂しくカップ麺をすすり、今日はどう過ごそうか、なんてぼんやりと考えていた。その時だった。あれ？嫁子さんから電話だ。普段は電話なんてよこさないのに、どうしたんだろう？俺は疑問に思いながら、通話ボタンを押した。すると、嫁子は切羽詰まったような声で、俺さん、助けて。大雨のせいで床が浸水して、雨漏りもしてるの。あと前の咳が止まらなくて。急に寒くなったから、喘息が出てるんだと思うけど、外はすごい雨だし、病院にも連れて行けなくて。ごめんなさい。俺さんしか頼れないの。と俺に頼むので、急いで車のキーを持ち、嫁子と舞のいるアパートへと向かった。俺は部屋に入ったことはないが、何回か二人が住むアパートには行ったことがあるんだけど、二人が住んでいる家は木造の古い2階建てのアパートで、この前の嵐の時もギシギシと音を鳴らしていたらしく、雨漏りも何度かしていたと聞いていたので、今回浸水したと聞いた時も、やっぱり、という気持ちが強かったんだ。そして二人の住むアパートに着くと、二人は玄関の外で俺を待っていて、俺を見つけて安心したのか、二人とも抱きついてきて、俺も思わずぐっと抱きしめてしまった。そしてまず舞の薬をもらいに行くため、小児科へ向かい、その後俺の家で避難してもらうことになったんだ。俺の家に到着後、まず二人にお風呂に入ってもらい、俺は温かいスープとお茶を用意して待つことに。しばらすると二人は冷えた体が温まったらしく、顔色を良くして戻ってきた。あったかいスープとお茶を用意したからどうぞ。いろいろと大変だったね。ありがとうございます。いつも助けてもらってすみません。雨漏りは何度かしたことがあったんですけど、まさか浸水するなんて、家には物が少ないので、被害はあまりないと思うけどあのまま住めなくなったら困るなぁ。私がもっとお金を稼げていたら、もっといい家に住めたし、前の体調だって良くなるのに、すみません。やっぱり私、前を引き取らない方が良かったんですかね。前は施設にいた方が、幸せだったのかもしれません。ごめんね。舞。嫁子はそう言って泣きじゃくり、涙が止まらない様子だった。舞はそんな嫁子を見て、どうしていいのかわからず、嫁子の頭をよしよしと撫で、嫁子を抱きしめる。お姉ちゃん。そんなこと言わないで。私はお姉ちゃんのそばにいるのが一番幸せだよ。私の体が弱いせいで、迷惑かけてごめんね。もっと強くなれたらよかったね。そうじゃない。そうじゃないの。舞ごめん。もう、どうすればいいかわかんなくて。何度も謝り続ける嫁子を見て、今までどれだけの苦労を重ね、
辛い思いをしてきたんだろう、と考えた。俺はそんな嫁子を見て、これ以上見てるだけではいられない気持ちになり、我慢していた気持ちを伝えることにしたんだ。嫁子さん。今まで君はすごく頑張ったと思う。だから、これからは俺も力になりたい。今のアパートを引き払って、ここに住むのはどうかな。うちの家も祖父母から譲り受けた家だから古いけど、一軒家だし、しっかりした作りだから雨漏りも浸水の心配もないよ。俺も稼ぎがいいわけじゃないけど、ここに住めば家賃はいらないし、嫁子さんも今までみたいに無理して働かなくても二人で協力すれば三人で食べていくのは大丈夫だと思う。どうかな？恐る恐る嫁子に聞くと、嫁子はポカンとした顔で俺を見つめ、首をかしげた。ここに？でも、ここは俺さんの家で、私たちは、他人ですよ。さすがに俺さんは親切すぎます。だって、そこまでしてもらう理由がないですから。嫁子はそう言って困っているので、俺は意を決して秘めていた気持ちを口にすることに、理由なら、あるよ。どんな理由ですか？俺、嫁子さんが好きなんだ。三人で過ごす時間が、俺は今までの人生で一番幸せで、楽しかった。だからこれからはもっと近くで、たくさんの時間をもっと一緒に過ごしたい。ずっとそう思ってたんだ。今まで一人で暮らしてきて、これからも一人だと思っていたけど、二人と出会って考えが変わった。俺が二人を守りたい。ここの工房で働きながら、三人で暮らせたらってずっと考えてた。二人が笑っているのを見ると、なんというか、すごく幸せな気持ちになる。こんなのは初めてなんだ。急にごめん。でも、今言わなきゃ後悔すると思って言っちゃった。嫌だったかな。俺がそう言い終わると、嫁子は顔を真っ赤にして驚いていて、涙はもう引っ込んでいた。舞はなんだか嬉しそうな顔で俺と嫁子の顔を行ったり来たり見つめ、ニヤニヤしている。そうだったんですか。全然気づかなかったです。よかったねお姉ちゃん。お姉ちゃんも俺さんのこと好き好きって言ってたもんね。舞、それ言わないで。別にいいじゃん。もうバレてるよ。しかもここで一緒に暮らせるなんて舞も嬉しいな。嫁子は真っ赤になった顔を手で隠し、舞は嬉しそうに小躍りしながら嫁子にまとわりついていた。俺はそんな二人の様子を見て笑いながら、俺のこと好きだったって。本当に？と聞くと、いや、はい。そうなんです。でも私は俺さんからすれば子供みたいなものだし、私なんて妹みたいに思ってるだろうなって思ってて、もっとしっかりした大人の女性になれば、可能性はあるのかなとか思ってたんですけど、やっぱり私はダメで、すぐ俺さんに頼っちゃって、絶対に私のことなんて好きにならないと思ってました。夢みたいです。本当にこれって夢じゃないですか？嫁子はまた泣きそうになりながら聞いてきたので、俺も信じられない気持ちだけど、夢じゃないよ。というか、俺の方こそおじさんだけどいいの？と聞き返すと、嫁子はブンブンと激しく首を振り、俺さんはおじさんじゃありません。私たちを助けてくれた命の恩人です。あと、すごくかっこよくて、優しくて、私の大好きな人、です。と、恥ずかしがりながらもまっすぐに伝えてくれて、俺はやっぱり嫁子のことが好きだな、と再確認したよ。その後、俺たちは正式に付き合いを始め、嫁子は住んでいたアパートを引き払い、そのまま俺の家へ引っ越してきたんだ。三人で一緒に住んでみてわかったんだけど、どうやら舞は、
以前に住んでいたボロアパートの埃やカビが原因で喘息を起こしていたらしく、俺の家に引っ越してきてからは症状が収まり、見違えるように元気になったんだ。そして嫁子は一人で家計を支えなくても良くなったため、前の厳しい職場を辞め、俺の家の近くの産直広場で働き始めたんだけど、職場の人たちが皆親切なおかげで精神的に安定し、前のように落ち込んだり、泣くことが減っていったんだ。そんな二人が元気になった姿を見て、俺は思い切って告白してよかった。と思ったし、何より二人が俺のそばにいて、笑顔でいてくれることが幸せで、俺にもこんな幸せな人生があったんだ。と気づくことができたよ。そしてあれから6年が経った今も、俺たちは3人で仲良く暮らしている。舞はすくすくと成長し、今年中学生になったんだ。もう以前のように体調を崩すことも少なくなり、家事もよく手伝ってくれて、嫁子とはたまに喧嘩するけど、ものすごく仲が良くて親友のような姉妹だと思う。嫁子は6年経って大人の綺麗な女性に成長し、初めて会った時とは別人なくらい変わったけど、未だに俺と二人でいる時は恥ずかしいのか、よく顔をあからめていて、変わらず可愛いところも多いかな。俺も変わらず木工職人として仕事を続けているんだけど、最近 SNS で俺が作ったおもちゃが広まったらしく、以前よりもネットの注文が増え、毎日作業に追われているんだ。最近は嫁子と舞が休みの日に俺の仕事を手伝ってくれることも多く、いつか作ってみたい、と言っていた舞が作業を手伝ってくれる様子を見ると、まるで自分が父親のような気分で感動してしまって、嫁子と泣きそうになっちゃったよ。そうそう。最近わかったんだけど、俺と嫁子の間に赤ちゃんができたんだ。まさか俺が父親になるなんて思ってなかったけど、嫁子も舞もすごく喜んでくれて、今から生まれてくるのを家族みんなで楽しみにしているよ。これからは4人で、もっともっと幸せになる。俺はもう幸せになるのを諦めたりしないよ。俺と嫁子と舞が出会った嵐の日、俺たちは全員が人生のどん底で、暗い人生を歩んでいた。俺たちに両親はいない。だけど、手を取り合って助け合えば、幸せになれた。今まで苦労した分、これからは4人でたくさん笑って暮らしていけたら、俺は最高に幸せだ。色々と長くなったけど、俺の馴れ初めはこれで終わり。長くなったけど、最後まで見てくれてありがとう。おつでした。